本線普通新白河行きワンマンカーです。この電車の運転士は乗車券の発売および生産を行っておりません。切符は正しくお買い求めの上ご乗車ください。乗り降りの際はドア横のボタンを押してください。ドアを閉める際は周りのお客様にご注意ください。